プレモール。どうも、大分の高っち親方です。いよいよこの季節がやってまいりました。高校野球第103回全国高校野球選手権大分大会、本日から開幕です。いやー、もうこの時期になったかなっていうところですね。まあ私も17年前ですね、まで、まあ一応高校球児でね、最後の夏を迎えたんですが、この最後の夏というのは本当にまあひとしおで、ね、まあ興奮する時期でもあり、そしてこうなんか寂しくなるような、そんな気がします。ということでですね、大分でもですね、今年から、もうですね、2年ぶり、ね、甲子園につながるということで、ね、皆さん熱が入っているところでございます。今回ですね、このまあ7月8月と、まあ私のこの YouTube チャンネルや、そしてブログですね、もう高校野球、もうパワーアップウィークというかパワーチューンみたいな感じで、どんどんご紹介してまいります。もうあのですね、あの高校球児の皆様のこの頑張りがですね、少しでも伝わるようにという思いで、ご紹介をいたします。本日ですね、まあ1回戦が行われまして、まあこう連日ですね、その日に行われた、まあ試合結果、ですね。と、まあ、次の日のですね、試合の予定というのを、まあ、主に行います。そこにですね、まあ、元一応高校球児だった、親方のですね、まあ、あくまでも一個人の感想も、まあ、ちらっとだけ添えますので、ご参考になれば幸いです。まあ、特にですね、今年の大分大会というのは、もうかなりレベルが高いというふうに言われております。まあ、選抜準優勝した明豊を筆頭に、もうシード校もかなり実力があってですね、もうどこが優勝してもおかしくないんじゃないかというふうに言われております。そのまあ、大分大会のですね、組み合わせやまあ、親方個人のこの、ですね、予想については、過去にですね、ライブ配信で組み合わせ動画を撮っておりますので、ぜひ一度まずそちらをご覧ください。そしてですね、まあ、綺麗な組み合わせ表については、大分県の高野連のホームページにもございます。そして、こう、令和ってやっぱすごいですよね。もう今、全国各地どこにいても、ね、リアルタイムで、ね、全国各地の高校野球の試合をね、見られるというね、のがインターネットでできます。まあ、朝日新聞さんの高校野球 .com とかですね、大分ですと、大分朝日放送さん、OAB さんのですね、夢甲子園のホームページでもですね、閲覧ができますので、そちらもですね、まあ、随時ご覧いただければと思います。まあ、私もこう、休み時間など、ちょびっとだけですけど、まあ、こまめに実は見ておりまして、本当にね、ありがたいことでございます。ということでですね、これからまた激戦が始まっていくわけですけれども、1回目のですね、今回ですけれども、1回戦3試合が行われました。テーマはもう逆転とですね、開幕というふうにしております。まあ、早速ですね、3試合あったうち、2試合ですね、もう逆転劇という、ね、これがまあ高校野球の恐ろしさでもあり、逆に諦めずに頑張ればなんとかなるんだよという、この素晴らしさにもね、つながるというふうに思っております。それではですね、1回戦のですね、3試合、試合結果、そして、2日目のですね、試合予定を順番にご紹介いたします。それでは3試合。まず第1試合、開幕ゲームですが、大分荻野台対中津南ですね。こちらは、荻野台が3対2で勝利をいたしました。もう以前のですね、組み合わせ動画でも私、ご紹介しましたが、もうこの開幕戦から、もう大注目のカードなんですよね。もう共に進学校で、そしてですね、こう野球も強くて、ですね、どちらが勝つかなって、こう、もう開幕試合からも注目をしておりました。この試合がもういきなりですね、逆転劇となりました。前半ですね、中津南が2対0でリードをしておりました。しかし、こう、中盤ですね、特にもう8回ですね、もう大分荻野台が逆転するんですね。いきなりもうラスト方向に確かホームランが出てですね、逆転ということで、まあですね、いきなり開幕試合からやっぱりこう、拮抗して、そしてこう、試合が最後まで分からないという、状況でした。まあ地元の新聞でですね、その、シード校の監督に話を聞くと、まあ大分はね、特に今年はレベルが高いと。で、特に、投高打低ですね、ピッチャーが本当にいいのが揃っている。
ただ打撃は課題だよっていうところでしたが、ね、こういうふうにホームランも出ていきなりですね試合も動き出して、まあある意味じゃこう面白いねゲームになったというふうに思っております。第2試合、別府商成対国崎ですが、10対5で別府商成が勝利をいたしました。これもねまた注目のこの別府地区のですね注目校同士の対決、共に進学校であり、そして野球もね強いね、商成も過去ねいろいろ別府商業で羽室大、ね、青山と甲子園出たことありますし、国崎はあの甲子園はないものの夏の大会、それこそ私たちの代ですね2004年に決勝まで行ったぐらい、もうね例年でもベスト8ぐらい行けるような安定した、チームですけれども、これ試合がですねすごかったんですよ。1回の表にいきなり国崎が、3点の先制パンチをねやるんですね。これ3対0で行くんですが、ただこう中盤からね、あの別府商成がこう一気にですね畳みかけますし、まあ、国崎もちょっといろいろエラーとかあったようなんですけれども、商成が逆転をいたしました。で実際この6回7回ぐらいでしたかね、あわやあと1点別府商成が取れば、でもうサヨナラのコールド負けですね、7点差がつくというところを、まあ、なんとかですね国崎は粘ったんですね。まあ、ランナー飛び出してこう一塁、ね、あの2アウト2塁で、あと1点ね翔成が取ればっていう、まあ、翔成の攻撃の場面でですね、バッターが2塁、レフト前に打ってですね、で2塁ランナー、ね、が3塁回ってホームに行こうとするんですが、3塁で止まります。でバッターランナーが1塁を越して二塁を狙おうとして、いわゆる飛び出すんですね。あ、まあ、これ相手だと思うんですけれども、ね、いわゆる、あの、挟まれる挟殺プレイ、ランダムプレイというのをやって、要は、おとりになって、ランナーが、一塁ランナーが、こう、二塁の間で挟まれた間に、三塁ランナーが帰還して、あの、ホームインして得点を取れば、もう、さよならというところを、まあ、国崎は冷静に、あの、一塁ランナーを先にアウトにして、得点を許さなかったというところが、やっぱすごかったですね。で、まあ、ね、5点差まで詰めましたし、やはりですね、この最後の夏、こう正直やっぱりこう、9回までできるかっていうところが本当に大事なんですね。まあ、あの、私の代も実はあの、2回戦でコールド負けしたんですけどもね、下の党員に、こう9回までできないっていうのは本当悔しいですね。少しでもやっぱりこの仲間と一緒にプレイをしたいという思いがね、ございますから、こう9回までできるというところが本当にまあ、ね、ちょっと点差つきましたけれども、なんとか粘ったというところは本当にすごいなというふうに思います。で、第3試合が、三重総合対宇佐産業科学ですね。こちら8対1で三重総合が、7回コールドで勝利をいたしました。まあ、あの、私のね、地元豊後大野市にあります三重総合高校。まあ、私は母校ではないんですが、まあ、家族がね、この前身の三重高校とか、三重農業高校の出身ということもありますし、やはりこう地元の今、ね、豊後大野市にある唯一の高校ですから、まあね、それやっぱり注目、応援をします。で、宇佐産業はですね、久々にこう、単独出場、メンバーね、15人揃ったということで、去年は確か秋とかはですね、日田高校と確か合同だったと思いますけれども、まあなんとかこの宇佐産業科学として単独で出場できたというところはやっぱすごいですし、まあ、実際このコールドゲームになったんですが、これ結構ね宇佐産業科学、まあその最初と最後で捉えたものの、割とあとですね中盤のあたりが結構食らいついてました。まあいわゆる 少人数ということでですね、場合によってはこうね、ちょっと宇佐産業科学わかんないですけれども、よくあるのがこう他の野球部以下から寄せ集めたということで、こうなかなかこうねまとまりは本当良くてもね、元気良くてもこうレベルに、やっぱ野球のレベルとしてはこう差がつくというようなイメージありましたけども、宇佐産業はやっぱり頑張ってましたね。こう食らいついてましたし、ね、ピッチャーもね気迫入ってましたし、あと宇佐産業科学はあの余談ですけど、こう坊主頭ではないんですよね。まあ、あのよくはね野球部って言ったら坊主頭は強制だってね言われてますけど、そうでないというところが私素晴らしいなというふうにまあ思いました。まあ、私自身も、まあ、今でこそ本当、坊主頭、ね、坊主大好きなんですけれども、もうどんどん刈り上げたいぐらいなんですけど、やっぱり最初、野球部に入るとき、坊主しなきゃならないとか、なったときやっぱ抵抗はやっぱありました。で、実際その坊主が嫌で、野球部辞めるっていう同級生もいました。ね。ですけど、今もうそういう時代じゃなくて、もうね、自由に、
ね、できるというところが本当にいいところだなというふうに思います。でですね、まあ、あと三重総合についてはですね、もうやっぱりこう、宝飛地区、ね、武田、まあ、三重総合2校だけですけど、今、まだ甲子園出たことないので、ね、三重総合ね、一つ、望みを託したいなというふうに思います。ということで、1回戦ですね、初日ですか、勝ちましたのは、大分荻野台、別府商成、そして三重総合の3校です。で、敗れました、中津南高校、国東、そして宇佐産業科学の皆様、まあ、非常に残念だったと思いますけれどもね、特に逆転って本当にね、悔しいと思うんですが、本当にまあ、お疲れ様でしたというか、健闘をたたえますし、これからですね、またそれぞれの道頑張っていただきたいですし、後輩たちもこれからも頑張っていただきたいと思います。以上がですね、1日目の、ですね、結果でございました。それでは2日目のですね、カードもご紹介いたします。2日目も同じく1回戦の3カードが行われます。第1試合、大分西対大分豊富。第2試合、武田対日田。第3試合、大分鶴崎対肘総合の3試合となっております。公立校がずっと続いてますね。ですね、まず第1試合の大分西対大分豊富。これもね、ほんと注目の対決ですね。大分市内のこう、文武両道の学校ですね。が、まあ、ね、どんな試合するのか、これまた楽しみですし、もう一番の注目は私、第2試合のですね、武田対日田なんですね。母校、武田が登場いたします。日田はですね、今回もですね、宇佐産業と同じように、単独で、この夏にね、出られるっていうのは本当私すごいなと思います。部員が確か10名だったんですかね。本当ギリギリの中で、こう、日田高校として出られる。ね、これは本当にね、すごいことですし、ね、だからこそ本当伸び伸びと、そしてね、元気いっぱいに、ね、試合していただきたいなと思います。そしてね、大分鶴崎、聞いたい肘総合。これまでどちらもですね、結構実力があってですね、結構やっぱレベルね、同じぐらいでこう、引き締まった試合になるかなというふうにね、思います。ということでですね、1回戦がね、まだまだ続きますが、まあ一応ですね、明日、ね、7月6日、大分県今のところはまあ、雨は降らないような、予報でございますので、まあ無事開催されることを祈ります。ということでですね、今回は1日目の様子な結果と、そして2日目のご案内でございました。どうかですね、高校野球ね、球児の皆さん、どうかそれぞれ悔いがないように幸あれということを願うばかりです。ということでですね、最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。よろしければですね、この動画良かったよと思った方は、いいねボタン、高評価していただけると大変ありがたいです。またですね、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。特にですね、この7月、8月は本当高校野球。まあ、毎日はちょっとできないんです。可能性は高いんですが、連日ですね、高校野球の話題。まあ、大分県の、7月は大分県の話題。で、8月はこう、甲子園ですね。全国大会の模様をこう、まあ、結果などをですね、皆様にシェアできればと思います。本当に高校野球のね、夏が来たというところで、皆さん一緒に高校野球を楽しみましょう。ということで、ですね、最後までお付き合いいただき、ありがとうございました。それでは、ゲームセット。